今だ。と、恐怖に胸を同期しながら、思わず私が叫んだとき、ある小さな黒いネズミのような動物が街の真ん中を走っていった。私の目には、それが実によくはっきりと映像された。何かしら、そこにはある異常な、唐突な、全体の調和を破るような印象が感じられた。瞬間、晩鐘が急に静止し、底の知れない沈黙が横たわった。何事かわからなかった。だが、次の瞬間には何人にも想像されない、世にも奇怪な、恐ろしい異変児が現象した。見れば、街の街路に充満して、猫の大集団がうようよと歩いているのだ。